こんにちは、私はファンファンと申します。よろしくお願いいたします。で、本日、私いろんなネイルのマシンとかを使ってきたんですけど、本当に人生初めて出会ったこのマシンにすごい感動してしまって、で実はね、去年 の, 夏頃に中国に、遊びに行った時に、展示会行った時に、このマシンと出会ってしまってすごい感動して、これをまあどうしても日本では広めたいなと思って、今回、この動画で説明をさせていただきたいと思います。よろしくお願いします。で、この、ダイホンのこの機械なんですけど、何が他のマシンと違うかっていうと、こんな感じで、これ集塵機とネイルのオフのマシンが一体化してるものになってます。で、ここからね、空気が吸われるんですよ、ここから。で、ネイルのマシンとしてもオフができるようになります。見てください、ここ全く下が全く下がゴミが落ちてないのわかります。全部ここから吸われてるんですね。で、どこに行ってるかっていうと、ここの中に入ってます。なので、いちいち、ネイルの機械を2つ取る必要がなくなって、すごく便利なものになっております。ではもう一回ちょっとこれマシンオフしてみましょう。めちゃくちゃボタンが結構簡単になります。全体的な温度オフがこちらになりますね。で、ここに回転数が自分で好きな数字で回転してもらって、で、細かい粉は基本的に全く落ちなくて、で、例えばこういう大きめなものが落ちてしまったとしても、パーツとか取るときにパーツはね、どうしても吸い込まれないので、で、最後にこれすごい面白いんですよ。カチッてはめるだけで、ここが磁石になってて、カチッてはまるんですよ。なので、例えば帰宅前とかにテーブルの掃除とかもこれでできてしまいます。で、次はこちらですね。掃除のこの溜まったゴミの捨てる時も結構ストレスフリーで、このボタンカチッて取れば簡単に掃除ができます。これで完成です。で、こんな感じで1台だけで2つのマシンが合体してくれて、結構楽になりますので、ぜひ皆さんも試してみてください。ありがとうございます。